はい、皆さんこんばんは。お待たせしました。時刻17時16分、ちょっと1分ね遅れてしまいました。大変失礼しました。今日は節分ということで、この後私は、ね、この恵方巻きの実食をこうさせていただくんですけれども、皆さんもう召し上がりましたか？あのコメントの方もね、こちらの方でこう確認することできます。こんばんはこんばんはと、ありがとうございます。バタヤンというコメントもいただきましたけれども、ありがとうございます。バタ様と言われましたけど、ちょっと緊張しちゃいますね。そんなものではないです。もうバタヤンでもバタ様何でも大丈夫ですよね。はい、マダムの方もそうでない方も、ね、一緒に節分を楽しんでいきたいと思います。よろしくお願いします。今日ですね、番組の方はちょっと忙しかったですね。スタッフさんとずっと話をしてたんですけれども、まず駒井キャスターと、そして、ね、山口さんが一緒にここで召し上がってたということで、なんかすごい楽しそうでしたね。私はちょっとねひょっこりこう顔を出させていただきましたけれども、ね、お二方とも楽しそうにこう、ね、恵方巻き召し上がってるなというふうに思いました。でその後もこう au さんのねスマートパスプレミアムのご紹介でしたりとか、収録も今日ちょっと多かったんですよね。さらに本田さんがいると私いろいろね、もう宇野さんの時もそうなんですよ、こうねこう突っ込みたくなっちゃうんですね。特に本田さんいろんなこうツールをこう出してくるので、ちょっと私もですね、こうどういう見方をするんだろうなとか、これちょっとね皆さんも興味あるかなという気持ちで、私も皆さんの代表としてちょっとこうね伺ったりもするんですでしたけれども、皆さんどうでしたか？こうツッコミ、視聴者も同じ気持ちですとね。本当に本田さんねツールも作れて すごいなっていうふうに思いますね。私もこうねシステム開発っ てこうプログラミングするんですけど、もう全然もう本田さんのあんなん作れないですよね。やっぱねあれは本田マジックです。パワーオブドリームスという感じがしねしますよ。これダメ、引っかかるかもしれない。ちょっとカットでお願いしますね。はい、ではね早速ね振り返りながらね、ちょっとねお話もしながら今日の恵方巻きですね、一緒にこう食べていきたいなというふうに思います。今日準備をしていただいたのが実際のこの恵方巻きですね。これとこれお肉とあと海鮮と両方準備をしてくださったみたいですね。事前に実はアンケートあって白井さんともさっき話をしたんですけども、私お肉っていうふうに言ってたんですけど、両方出てきました。実は私両方とも全然食べれるんですけどね。ですけどなんかお肉食べたい、多分お腹空いてね、がっつり食べたいなって思ってですね、お肉って書いたんですよ。両方でいきました。ありがとうございます。そしてあともう一つこちらですね。こちらの方がこれデザートですかね。はい、恵方巻きを模したスイーツということで、はい、腹減ったというコメントもねいただきましたけれども、はい、あ海外の方からもいただいてですね、They are all from Nash NC ビスペシック、すごい英語で、あこれ BGM のタイトルなんですね。ありがとうございます。デリシャスって感じですかね。食べてないですけどね、食べてないけどデリシャスって感じですかね。はい、私スイーツ大好きバタヤンです。ありがとうございます。 BGM の名前ですと、楽しいですね。皆さんいろいろ教えてくれるんで、ヒーレドユアコメントって、はい、海外の方とのね話とかしたいですよね。ちょっと全然恵方巻きに行かないんですけど、私このねウェザーニュースライブの番組を担当する前はシステム開発をねしていたんですけど、その前は公開気象だったんですよ。で公開気象の時はね全世界の天気をですね、海の天気をこうお客様にお伝えしてたんですけど、社内向けにブリーフィングっていうのがあって、今もねスタッフさん一緒にブリーフィング行けますよね。今日も山口さんからブリーフィング行けましたけれども、そういったブリーフィングを社内の公開気象のチームにブリーフィングしてたんですよ。私その時英語だったんですよ。そうなんです、海外のスタッフの方も多いので英語でブリーフィングをしてたんですよね。でそんなに気象予報士になるか英語の先生になりたいかどっちかだったんで、英語は苦ではないんですよね。そんなに上手くないんですけど、なのでこれね海外の方からもねちょっとなんか話してくださったりするととても嬉しいですよね。
私ね、小林キャスターぐらい英語はね綺麗だったね。もうね、ふふんってふふんって鼻高々ね、鼻高高いね、こう英語でもう番組30分やっちゃいますけど、私あんなに上手くないので、私はもう30秒ということで、はい、実食をしていきたいと思います。前置き、あ、まずは正しい食べ方の、まず食べるんじゃないと、正しい食べ方を確認するんだということでスタッフさんから怒られましたので、はい、こちら見ていきましょう。どうぞ。正しい食べ方のお作法ということでこのようになっております。まず恵方の方向、恵方を向くと。そして恵方は南南東のやや南側の方角。へえ、なるほど、南南東ではないんですね。南南東のやや南の方角、食べている間は願い事をする。これが皆さん無言になる理由ですね。そして切らずに食べる、終始無言。あ、なかなか難しいですね。私どっちかっていうとおしゃべりな方なので、なんかしゃべってしまうと願いは叶わないということですか。そういうことありました。じゃあ早く食べちゃおうで、醤油をつけるつけないは好みと。立って食べるか座って食べるかは決まりはないと。立つと多分私のお腹周りが見えてしまうので、今日は座って食べます。一本完食ということで、このようなお作法みんなで確認してきました。165度の方角ということでコメントもいただきましたけど、そうなんですね。こっちの方で、こっちにちょうどね、今年の恵方の方角は南南東ということ、こっちを向くと南南東になるということで、こちらの方ですね、向いて早速食べていきたいと思います。皆さんの前でね食べるのって緊張しますよね。ちなみに小牧さんが南南東って今日習字書かれてましたね。とってもうまかったですね。素敵ですよね。そうなんですよ。また脱線するんですけど、私の持論も同じで、字の上手い人に悪い人はいない。まあ、字がねあまり得意じゃなくてもいい人はいっぱいいるんですよ。でも字の上手い人、なんか心を映すような感じでね、すごいなというふうに、素敵っていうふうに、ね、思いました。そしてね、ツイッターにもちょっと書き込んだんですけれども、ね、習字は片付けるまでが習字なのよっておっしゃってて、さすが小牧さんって、ね、もう本当に尊敬しかなかったですね。メニュー、そのシーンがこうよぎりますけど、またね思い返されますけど食べていきます。はい、じゃあ私早速お腹空いたのでお肉の方から食べていいですか。よいしょ。これじゃあお肉の方ですね。はい、これじゃあ後ろを向いてパクッといく感じですかね。これ落としたら大変。じゃあちょっと待ってくださいね。これね、椅子がちょっとね油が切れててキーっていう時があるんで、キーって言わないようにますね。無言でね召し上がれ。ありがとうございます。丸飲みを。これ小牧さんですかね。じゃあこっちの方向いて、あとマイクも落とさないように。じゃあ無言でいきますね。じゃあいただきます。
むせてないですよむせてないです。ちょっと詰まっただけです。ちょっと喉を詰まらせただけです。結構ね、はあ、先に言っておきますと、ちょっと願いを叶える余裕、願いをかける余裕はなかったでした。ごめんなさい。でまだチャンスには3回あるのでね、頑張ります。思ったよりもボリュームこれある、なんかこうお寿司のこの恵方巻き、まあ、お寿司とかも普通そうですよ。お米が結構詰まってますよね。そうだからこう丸飲み一飲みした時にですね、思ったよりも量があってもごもごって感じになってしまって、もうそこに気を取られて願い事はかけられませんでした。ということで、はい、むせたでしょうって、むせてない、むせてないです、むせてないです。はい、ではですね、次に行きたいと思います。次海鮮の方ですね、行きたいと思います。ちょっと怖いな、むせそうですね。いや、むせてないですよ。はい、じゃあ海鮮の方行きますね。あ、美味しそう。じゃあ醤油はもうつけずに行きましょうか。じゃあいただきます。じゃあまた南東向いていきますね。むせないかな、大丈夫かな。それはむせたというのでは、まあ、それも皆さんの思った通り、皆さんの思う通りです。緊張してきました。いただきます。いただきました。むせなかったですよ今回は。で、こう咀嚼、まあ、噛むね、こう時間なんですけども、願いを叶いながら思いながら噛むというのは結構難しいですね。なのでこう噛みながらですね、なんか例えば私今年も健康でいられますようにっていうふうに願ったんですけど、一気にこう願ったんじゃなくって、こうとしもうこう噛みながら、噛み締めながらですね、なんか願った感じで、まあ、これだけ思いはね必ず叶うというふうに私は思いますので、次はご褒美の時間ですかね。はい、今度はこちらご覧ください。はい、こちらですね、今度はスイーツの方をいただいていきたいと思います。こちらは恵方巻きのスイーツということで、あ、これ人のみは人のみ人のみじゃないですね。これ食べるのちょっと大変かもしれないですね。ちょっと断面ですか、これ倒したらいいかな。よいしょ。あ、種類が違うんだ。違うんですね。でもこれ絶対一言で、これ、ね、一言じゃなくて一口で食べたら詰まらせて鼻から出てきちゃうやつですよね、これ。あまり放送でこういうこと言っちゃダメですけど、もうクリームがちょっと、もう多分私番組に出てこれなくなると思うので、
はい、ですのでちょっとねこれ半分に、あ、え、これ丸飲みしないといけないって書いてありましたっけ。これはスイーツだから大丈夫ですよね。これ大丈夫ですか。皆さんどうですか、ダメですか。丸飲みしないと、これ丸飲み本当に、これちょっとじゃあこうしましょう、こうしましょう、ちょっとスタッフさんとちょっと、ね、打ち合わせして丸飲み いきますよ、そうしてくださいって。でもダメな瞬間になったら切り替わりますから。最近は十箇条じゃないですけど、正しい食べ方ってこう入った時は何か起こったなっていうふうに皆さんね思っていただいて行きましょうか。確かに結婚式のファーストバイトみたいなありましたね。私やらなかったんですけど、ありますよね。いやその時はねパッと入ってください、お願いします。皆さんお願いしますね、温かく見守ってください、その時は。これさっきよりも難易度高い。じゃあ行きますね、南南東恵方向いてこっちから行きますね。これ小町さんとかどうしたんでしょうね。じゃあ行きますよ。一つ事故が起きましたね。鼻からクリームは出なかったんですけど、全く願い事するの忘れました。美味しくて、美味しいな、幸せだなって思いながら、こういう顔で後ろを向いて食べてました。スイーツ大好きなんで、そうなんです。ちょっとね、美味しいなって思いながら一飲みしてしまいましたね、はい。あともう一つちょっと残ってるんですけど、ちょっと一回ですねお水を飲んでも大丈夫ですか。皆さんにはですねもう一度正しい食べ方確認していただきまして、こちらです、どうぞ。これちょっと緑っぽくなってるので抹茶っぽい感じですかね、はい。これもやっぱり丸飲みですよね、絶対丸飲みですよ。ここまで来て引けないですよね。もう何どんな事故が起きてもやりきる、やりきる、頑張れアキラですね。 100% ですよ ね、 ね、頑張るしかないです。いただきます。何度も言いますけど、画面が切り替わった時は何か起きたと思ってくださいね。はい、じゃあいただきます。南南東向いていただきます。よいしょ。
食です。はい、美味しくいただきました。ちょっとこれね、しまって、ちゃんとね、お願い事もしましたよ、私 100% ですから、ね、100% 完食です。これね、これちょっと上から取っていただきますか。これはね、ちょっとね、すごいでしょ、 100% です。100% ですね。すみません、もうくどいって言われそうなので、ね、これくらいにしておきますけれども、私ですね、最初食べた時は、ね、自分と家族の健康をまず願いました。そしてスイーツ一つ目を食べた時は何も願いませんでした。でもね、二つ目食べた時ちゃんとねお願いしましたよ。二つ目はこれからも美味しいスイーツが食べられますようにって、ね、会社でこんな美味しいスイーツ食べさせていただけるなんてありがたいですよね。よく考えたらね、これからもスイーツ企画とかあるんですかね。ひな祭り、ひな祭りとかね、なんか楽しみになってきましたね。ちょっと最初はどうなるのかなというふうに、味を覚えてしまったなって、ごめん。そうですね、でもねこれね結構昨日のお面の時も、あ、昨日のそうお面のお礼を言わなきゃいけない、これ皆さんと一緒にね作ったお面ですね。はい、これ割らないように見てない、見てない。今ねちょっと檜山さんがこっち見たんですけど、見てないです、檜山さん見てないです。私の、あ、白井さんが私のつけたこれどうしたらいいんだろう。あ、こういう時は黙、あ、でも黙っておくのもあれだからな、会社退社する、退社というか、あの今日帰宅する時に社員さんすいませんでしたって言って爽やかに帰りましょうかね。ちょっと、あ、そうなの。はいはい、ユッキーアンニャ、いや、やっぱね先輩の真似をするんですよ、私ね、尊敬する大先輩ですか、お茶先輩。先輩見てますか見てますか、ちゃんと角折りましたよ折っちゃいましたよってね。でもね、なんかすごい愛らしいですよね、このなんか、あ、かわいいゆるキャラ系ね。はいはい、あ、こんな感じですか、こんな感じですか。皆さんのお家にこんなの来たらどうですか、ちょっと笑いますよね、鬼だぞっ って来ても怖がらないですよね、まあ、子供も怖がらなくて鬼さんって抱きついてくるかもしれないですよね。どうですかこれ、一家に一枚こういったお面、写真を撮っていただいて、ね、これからまだ節分6時間ありますから、まだね紙粘土も売ってますから、そうそう、お店に走ってもらって紙粘土をこねて色つけて、そしてきっとそうお肌ツルツルにして、で最後豆まきをするのはもう23時みたいな、明日週末ですからね、ゆっくり休んでいただいて、はい、あ、これどうしようかな、あ、ちょっと白井さんごめんなさい、本当にごめんなさい、檜山さんもごめんなさい、檜山さんねあっちで準備してる、檜山さんごめんなさい、白井さんもごめんなさいね、本当にすいませんでした、せっかくの皆さんの一作を。はい、ということで私もね恵方巻きの実食をさせていただきましたけれどもね、皆さんとね一緒にこう実食をさせていただいて、はい、楽しかったです、誰も見てないですバタヤンドンマイ、そうですね、見てないといいんですけどね、まあ、見てないですよね、ちょっと音はね気づいてますね、檜山さんね、ガタっていう音にねなんか気づいてましたけど、まあまあそれも人生ですよ、いいこともあればね悪いこともある、でもねきっといいことまたやってくる、それが人生ですからね、本当にユッキーがパキッとみたいな内緒、すごい1000人の方見てるんですね、私のこんな姿をこんな悪いことしてる姿をね、難しいですね、これ YouTube とかに残るじゃないですか、いつかうちの
子供とか見るんですかね。父ちゃん角折ったの、まあ、角折ったのというよりはきっとね、内緒でお菓子食べたのって怒られますよ。ずるいってね。なので今日これからまたね保育園にちょっと迎えに行くんですけれども、はい、子供たちにおやつを買って帰ろうかなというふうに思います。はい、今日はですね皆さんと一緒に実食をさせていただきました。まあ、昨日はね一緒にお面を作って、そして今日はね皆さんと一緒に、こんな感じで 100% の実食をさせていただきましたけれども、本当にねアフタヌーンの時間帯も、そしてこの実食の時間帯もお付き合いいただきましてありがとうございました。最後にね番組の宣伝をちょこっとさせていただきたいんですけど、昨日もお話ししたんですけど、グローバルウェザーニュースアップデートを近々やろうと思ってまして、とあるキャスターさんがねツイッターでつぶやかれるっていうふうに業務連絡を受けておりましたので、今日かな明日かな、それとももうされたのかな、ちょっと私ツイッター見れてないんでね番組中は分かんないんですけど、そういったアナウンスがあるかもしれませんので、こちらもお楽しみにしてください。それでは今日はね皆さん本当にありがとうございました。ありがとうございました。皆さん良い週末をお迎えください。それでは失礼します。